お待たせいたしました。それでは続いてのセッションを始めてまいります。ご出演は一般社団法人京都施策ネット代表理事佐々木智和様によるセッションで、タイトルは京都を施策する、京都を施策の一大集積地にするためにです。佐々木様はズームによるリモート出演となります。それではよろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。聞こえてますかね。はい、今日は京都から参加をさせていただきます。本当は福岡の方にお伺いもしたくてですね、私も福岡には友人がすごく多くて、この機会にというふうに思ってはいたんですけれども、少し仕事の都合で、今日はオンラインでの参加ということにさせていただきました。我々一般社団法人京都施策ネットのですね、取り組みのお話をさせていただく中で、何かエンジニアの皆さんのヒントになればなということでですね、お話ができればなというふうに思っています。よろしくお願いします。題名にもある通り京都施策すると、ちょっと変わった表現かと思いますけれども、お話の中でそれをお伝えしていきたいなというふうに考えております。まずですね、施策ネットというものがどのようにできたのかという話なんですけれども、設立は2001年になります。今から20年前ということで、その当時ですね、金属加工業の、社長10人が集まってですね、いろんな未来に対しての危機感というものを語り合いながらですね、どんな将来になるのかなということを話し合っている中でですね、その当時、そして今もそうなんですけれども、中国や、東南アジアにですね、日本の企業さんの工場がどんどん出ていかれたり、という中でですね、そういった金属加工をするという中の量産というものがですね、どんどんと日本の中に仕事としてなくなっていくんじゃないかと、そういう危機感があったわけですね。でその中で、そういう状況を、どう変えていったらいいのかなということで、一つの仮説としてですね、開発というものに関しましては、日本の中に残り続けるんではないかなと。でその中で開発の中の施策のお手伝いをしていこうということで、コンセプトとしてはお客様の思いを素早く形に変えるということで、施策に特化したソリューションネットワークというものを立ち上げました。でこのグラフに関しましては、今までのですね、施策の売上の推移ということで、累計約60億ということで書いています。でこれはですね、基本的には施策ネットの仕組みとして、一番最適な施策ができる企業をマッチングして、その会社さんと、直接ですね、お客様と取引をしていただくというふうなプラットフォームという位置づけですので、これはあくまで1年間お取引をさせていただくということだけを、集計してますので、2年3年とお付き合いをさせていただくものも含めればですね、この売上にかける 2倍3倍というのが、総売上になるのかなというふうに思っています。でまず2001年からスタートした5年間というのはですね、施策を外注に出すという概念そのものがない、そんな時代でした。その中で、図面をいただいて、それをいかに早く形に変えるかということをトライをしてまいりました。そして5年経っていく中でですね、だんだんと施策ネットのことを知っていただくというような中でですね、大手企業さんとの取引も増加していく中で、単純に図面をいただいてそれを形に変えるということだけではなくてですね、その図面にするまでの過程、そういったものもお手伝いできないかということで、実際に構想段階、そしてデザインの段階から関わらせていただくというような仕事のやり方もスタートしております。そしてこの近年5年間においてはですね、競争施策ということを銘打って進めてまいりました。でこれは何かと言いますと、今まではどちらかというと大手企業さんの開発のお手伝いをするという仕事がメインだったんですけれども、この5年間においてはその大手企業さんだけではなくてですね、中小企業さん、もしくはそういう行政さんですとか、いわゆるその社会課題を抱えておられるような方に対してですね、ソリューションを提供していけないかということでずっと模索をしております。その中で最近増えてまいりましたのは、スタートアップさんのお手伝いをさせていただいたり、そんなことも、スタートをしております。そしてここからの5年間、はですね、私が7月から、この施策ネットの代表になっているんですけれども、京都を施策するということを銘打っております。
でもう皆さんご存知の通りで、ものづくりの時代からことづくりの時代になっている中でですね、今現状はものづくりができる会社35社がですね、この施策ネットのメンバーなんですが、我々もともと施策に特化したソリューションのネットワークなので、決して施策というのはものづくりということだけではありません。例えば先ほど申し上げたデザインであったりとか、もしくはその商品作った施策が本当に売れるのかというようなことを市場予測をしたり、消費者テストをしたり、まあ、そんなこともですね、ものを作る以外でも施策のソリューションというのは多々あると思っています。ですのでそういったことをこれから施策ネットのメンバーに加えてですね、あらゆる施策のソリューションをができるようなですね、まあ、そういうチームにしていきたいなと。でそれをまあ京都を舞台にしてですね、まあ、京都の良さ、まあ、例えば伝統産業の技術であったりとか、まあ、そういったことも取り入れながらですね、より幅の広い施策のソリューションをしていくということを、まあ、施策京都を施策するという形に銘打ってですね、これから5年間歩んでいきたいなというふうに思っています。京都施策ネットはこの20年ですね、大事にしていることということでですね、まあ、中小企業、今35社の集まりです。我々、まあ、自分の会社に戻ればですね、やはり自分たちの会社の利益をやはり出し続ける、収益構造をしっかりと考える、まあ、そういったことをやっぱり常にしております。ただこの京都施策ネットの中でいろんなことをやっていく一つのやっぱり大事な目的がですね、やはり京都のために何か貢献ができないか、そしてその貢献に対して社長全員が汗をかこうよということをお互い言い合っています。そして利益よりも優先されるのは新たなお客様を作り出すことと、まあ、当然一社一社当然利益を出すということはやはり大事なことだと思うんですけれども、施策ネットの中の例えば一つの施策の案件を、新たなお客様から依頼をいただいたときに、その案件一つが、まあ、儲かるか儲からないかっていうそういう判断をするんではなくてですね、やはりそれが新たな我々の事業機会を作り出すきっかけになるんではないかなということでですね、まずはやはり新たなお客様と出会えるということを一番大事なこととしています。でこれはですね、やはり中小企業の社長というのは、まあ、自分の考えを語り出すとですね、もう1時間でも2時間でも喋ってる人が、まあ、多いんですけれども、まあ、そういう人たちが自分の持論を述べているとなかなか前に進むための決断ができませんので、ここはドラッグマネジメントという考えを共通言語としています。でお互いいろんな話をする中で答えが出づらいなとなったときは、じゃあドラッガーはどう言ってるのかなということを振り返ってですね、そのドラッガーの答えを、まあ、我らが前進するための答えというふうにさせていただいてます。そして、自分たちの会社でできないチャレンジ、これは例えばですけども、我々施策ネットの年間の1社あたりの会費がですね、60万円です。でまあ、これは経営者の方が聞かれると、まあ、経営の会にしてはえらい高いなと、まあ、我々も中小企業でございますので、ね、60万というのは高いなと。でもこれをまあ35社分集めると、まあ、2000万ぐらいの、お金になります。その2000万を使ってですね、まあ、例えば海外の展示会に出展をしたりとか、まあ、こういうのもなかなか1社ではしづらいことなんですね。ですけれども、それを施策ネットでやることによって、そしてそこに社長自らが展示会に赴いて、そしていろんなお客様とお話をすることでですね、あ、いい感触だなということが得られた会社はですね、まだ単独で海外の展示会にチャレンジをする、まあ、失敗も含めてですね、あらゆる経験がこの施策ネットの中でまずしてみると、そしてそれがうまくいけばそれを自社に落とし込んでいく、まあ、こういう仕組みでですね、この20年間運営してきております。あと我々が大事にしていることはですね、5% 理論ということで、これはバケツの水に例えますと、バケツの水は放っておくとだんだん水が腐ってくるんですね。でも軽くかき混ぜると、腐らないと、まあ、事業も会社も一緒だろうと、常に利益の 5% 程度をですね、次の事業探索に当てようよと。でその 5% というのを、まあ、京都施策ネットの活動と置き換えているわけですけれども、まあ、これは各社、パーセンテージが若干違うところはあると思いますが、言いたいことは必ず探索ということに対してお金を使っていこうということでございます。まあ、これが結果的には企業の活性化にもつながるのではないかという考え方を我々はしております。まあ、我々ドラッガーマネジメントということでございますので、まあ、ドラッガーの最も大事にしていることは何に命を使うのかと、この使命という部分であります。我々の使命は開発者に期待を超える試作品をどこよりも早く提供すると、
ということです。このどこよりも早くということが我々の価値であるというふうに思っていますし、今も施策ネットにお問い合わせをいただいたお客様に関しましては、2時間以内に必ず最適な企業をマッチングするということでですね、それをお約束としてさせていただいていますし、そこから施策に入っていくんですけれども、やはりそれもやはり開発の方というのはこの時間が命ですので、やはりその時間をいかに短くするかということをご一緒に考えていくということを我々の使命としております。まあ、これは皆さんに少しご質問したいわけなんですけれども、誰にあなたの命を委ねたいですかということで、私はやはり真ん中のやっぱ一番、手術のうまい方、お医者さんとしてやはり力を持っておられる方にお願いをしたいなというふうに、素直に思ってしまうんですね。ここにもしかしたら医療関係の方がおられるとですね、いやそうは言えども、ゴッドハンドだけがですね、手術をするということをすると、当然後継育成にもなりませんし、当然新たな若手の人たちにそのチャンスを与えるということも本当に大事なことだと思っています。ですけれども、やはり私は自分の命もしくは自分の大切な人の命がかかった時にですね、やはりお願いをしたいなというのは、素直にこのやっぱり一番うまい方にやっていただきたいなというふうに思うんですね。私は施策も命をかけたチャレンジなんではないのかなというふうに思っています。各社いろんなご事情がある中で、施策をされるということは、少なからずとも新商品や新たな事業を生み出していこうと考えておられるからこそ、施策というものがやっぱりプロセスに生まれてくるわけですので、やはりその施策一つがやっぱりその会社の事業の命運を握っていると言っても過言ではないというふうに思っています。そしてそれに京都施策ネットで試してみたいなというふうに思っていただける方は、私は命をかけたチャレンジだというふうに思っています。ですので我々は、よく35社も集まっているということは共同受注体なんですかという質問を受けます。ですけれども、共同受注体の定義というのはいろいろあると思いますけれども、私は、そこに来た案件をですね、いろんな会社が共有をする、そういうその中で、各社、まんべんなくですね、その仕事にありつけるというのが、私の共同受注体という考え方です。これはもしかして違う方もおられるかもしれません。ですけども、この京都施策ネットの中で、お客様からの命をかけた投げかけに関しましては、必ずゴッドハンドが対応するようにしています。ですので、金属加工にしても、数十社いますけれども、その中で一番最適な会社が常にその施策のお手伝いをすると。なので1年間もしかしたら同じような仕事をしていても、A、B、C 社と3社あったときに、 A 社だけにずっと売り上げが上がる、 B 社、C 社には売り上げがゼロ、そういったことも起こる可能性があるということなんですね。ですから我々はそれは自分たちがそれの不公平さを言うんではなくて、そう思うんだったらその A 社の会社の技術を超えるようなことをするのか、もしくは違う事業展開をして新たな施策のソリューションという引き出しを用意するのか、それまでは言い方悪いですけども、先輩方よく言われるのは指を加えてみとけというふうに言われます。それこそが私はお客様の視点に立った、施策の請け負い方だというふうに思っていますので、この考え方もこれからも大事にして、運営をしていきたいなというふうに思っています。これが京都施策ネットの、現在35社の、企業の、名前とカテゴリー的にですね、分けたものでございます。真ん中の緑の枠のところに関して、これももともと発足当時のですね、金属加工業というところにおいて、5つのカテゴリーの会社が今、参画をしております。板金ですとか、マシニングですね、機械加工ですとか、生産、検索加工ですね、あとは表面処理等々ですね、そういった金属にまつわるところの企業です。そして赤枠に関しましては、装置システム開発関係もしくは電気関係基盤関係の会社、青枠に関しましては金属ではなくてですね、樹脂の加工ですとかゴムの加工、
もしくは最近はマイコンの制御ですとかソフト関係のですね、そういったところにも施策の引き出しをということで、これからも、いろんな施策のソリューションを増やしていくということを続けていきたいなというふうに思っております。これが実際の施策の事例でございます。これ真ん中の上はですね、これは美顔器の施策であったりとこういった装置の施策もしておりますし、その下のアルミの切削の加工であったりとか、右のこれはけん玉なんですけどもね、これけん玉ですけども非常に微細な加工で小さな、けん玉の加工をしているようなものであったりとかですね、左下に関しましてはこれは樹脂の加工なんですけども心臓の、もう再現といいますか、これも実際に具体的に、心臓疾患を抱えた患者さんの心臓です。この心臓をどうするように使うのかということなんですけれども、これは実際お医者様がですねこの心臓を実際の手術をする前に術前に、実際同じ心臓を使ってトレーニングをすると、それによって、手術の成功率を上げるというようなものに今、こちらを利用いただいています。その他もですね、左上の、これ手術用の監視であったりとかですね、その下にあります、これは家電のパネルですけれども、これも、インクジェットでですね、一品一様のものをお作りできるというような施策ができる会社がございます。我々施策というのは、やはり一品一様のものを、たくさん作れば作るほど、お客様にとってはいろんなチャレンジができますので、ただこういった金属加工ですとか樹脂加工ということになりますと、やはり一番のネックが金型ということなんですね。金型投資をしなきゃいけないと。ですので、そういった金型投資をせずとも、施策で、トライアルができるということが、やはりいかに費用を抑えながらたくさんの施策ができるかというところにつながりますので、そういった生産技術も含めて、日夜、そういったところの改善、改良をしているということでございます。そして部品のみならずですね、左の歩行器であったりとか、右の真ん中の上は、これはハーモニカを温めるような装置ですね。これはハーモニカが金属でできていますので、外気との温度差によって音が鳴らなくなったり、そういったことによって、いい演奏ができないと、それを温める機械ですとか、右下のところは線の、断線していないかというようなチェッカーですとか、そういったことをこういった装置関係もですね実際に試作をさせていただいております。このウィズコロナの中で、どういった施策に取り組んだかということでございます。左に関しましてですね、この買い物カゴの自動除菌装置というのをイオンさんと、組ませていただいてですね、開発をさせていただきました。こちらに関しましては少しビデオがございますので、ちょっとそちらを映させていただきます。少々お待ちください。スーパーの買い物カゴを自動で除菌する機械が登場です。買い物の時に使うこのようなカゴの除菌作業、これまでは手作業で行われていたんですが、今後はこのような機械も導入されて行われます。スーパー大手のイオンで新たな感染対策として導入されたのは、紫外線で買い物カゴを自動除菌する機械です。一度に60個を12分で除菌することができます。人間がやる 1.5 倍ぐらいの処理量を考えています。まずは年内に14店舗へ導入する予定で、その後は改良などをしながら順次拡大していくとしています。はい、この装置によってですね、イオンのスタッフの方が一つ一つのカゴ、買い物カゴを除菌するという、仕事もなくなりましたし、お客様も、この透明な箱にしておりますので、実際に除菌をしてくれてるんだなということを見ていただいたり、子どもはこの前にかぶりついてですね、この動きが面白いらしくて、それをずっと見てるなんていうお子さんもおられるみたいです。あとは右上に関しましては、ドーム型の診察室ですね。この院外の、コロナ禍における、院外診察の、支援になるということで、ドームを作らせていただいたり、あと右下に関しましては、N95 の医療用のマスクですけれども、こちらのマスクのデザインを、
定価計させていただきました。まあ、実際の量産というところになりますとかなりの数量になりますので、まあ、大手の、フィルターメーカーさんですとか、そういったところが実際に作られて販売をされるというような流れになっております。その他ですね、我々は、お客様との、まあ、接点をということでですね、国内外の、まあ、展示会に出させていただく、まあ、これも一緒に社長が自ら汗をかいてということで挑んでおります。まあ、このコロナ禍では少しお休みをしておりましたが、まあ、これからも継続していきたいなと思っています。もしくは中小企業一社ではなかなかできないことなんですけれども、大手企業さんの中で、特に開発センターさんのところに我々35社がお伺いをしてですね、その中で内覧会を開かせていただいて、我々の技術の説明をさせていただきながら、お客様との、まあ、案件、何か取り組める案件がないかということの、まあ、お話をさせていただいたり、もしくはこちらの工場見学というのは実際京都施策ネットメンバーの企業です。この広瀬工業というのが先日みんなで工場見学に行きました。まあ、その中でですね、実際に我々は自分たちの技術だけを知っていればいいというのではなくてですね、お客様のところにお伺いしたときには35社の技術を頭に入れてお伺いをします。開発案件というのはたった一つではありません。お話の流れの中では金属のお話からゴムのお話になったり、機械装置の話になったりする場合もございます。まあ、そういったところでもある程度次のステップにおつなぎができるように、常にお互いがお互いの技術を知り合おうというような活動をしております。でこちらは子どもたちにですね、夏休みの時に実験教室ということで、これはメッキを体験いただくということでですね、京都大学の方でイベントがございましたので参加をさせていただいた時の写真になります。まあ、我々ですね、お客様を作り出すということも大事なんですが、未来にやはりものづくりをしたいなと思う人たちをやはり今から育てておく、そういった機会を作っていくということも大事だというふうに思っています。ですので、まあ、こういった実験教室を通じてですね、何か一人でも何かものを作るって面白いんだなというふうに思ってもらえないかなということで、こういった活動も続けております。あと、こちらの方はですね、スタートアップの支援ということで、我々ですね、この MOC の段階からデモから、まあ、最終ですね、量産という流れの中で量産化施策、要は展示会や資金調達のための施策からですね、実際に、やはり何万個と作っていく、まあ、それを中国、台湾、まあ、東南アジアというところでされるというケースは当然あると思いますが、そういった初期段階の施策をポンと量産に持っていくと、うまくいかないというようなケースをよくお聞きします。まあ、そのためにですね、しっかり量産に耐えるような量産化施策というお手伝いも我々としてさせていただいております。まあ、実際にですね、こういった、スタートアップさんのお手伝いを、まあ、デザインという部分ですとかですね、もしくはデザインから、基板回路設計、そして加工、最終の組み立てまでですね、させていただいて、商品としてご提供するというようなお手伝いもさせていただいております。まあ、その他ですね、日本の投資案件に関しましては、左に関しては靴の下が光るようなインソールの光る靴の回路設計であったりとかですね、右はこちらは在庫管理のためのスマートマットを作るということで、まあ、これのテスト施策をまあ20台させていただいたり、まあ、海外に関しましても、この右は最近日本でもよく見るんですけれども、スマートフォンのバッテリーですね、それのシェアリングサービスのためのベンディングマシンを、まあ、開発で作らせていただいたりというようなことをさせていただきました。まあ、その他ですね、まあ、京都を中心にはなるんですけれども、東京海外という案件に関しても、施策のお手伝いをしています。まあ、この取り組みに関しましてはですね、実際我々はまあスタートアップに対しては施策のお手伝いということなんですけれども、まあ、京都にものづくりベンチャーズというベンチャーキャピタルがございまして、まあ、そちらと連携をしながらですね、当然 VC は資金ということですけれども、我々は施策のお手伝いをフェーズごとにしていくというようなお手伝いを今させていただいているところでございます。これはですね、私がこの5年間を歩むにおいての、まあ、事業計画を、まあ、ちょっと手書きで、にさせていただきまして、我々にとって最も大事なことは、先ほど申し上げた顧客の創造という青の部分です。そのためには、黄色の仲間を作り出そう、そして下の紫の事業を作り出そう、そういったことをこの実験という場所で、いろいろ京都施策ネットというフィールドを借りながら、どんどんとトライアルをして
そして施策のソリューションサービスというものをですね、我々はものづくりの会社ということなんですけれども、施策ネットはサービス会社だという認識で、これからも京都を施策するということを銘打って進めていきたいなというふうに思っています。そして20年間、そしてこれからの施策ネットもビジョンは変わりません。京都を施策の一大集積地にすると、何か施策にしたいなという方がいれば、そういえば京都に何か施策の手伝いをしてくれる人がいるなということをですね、思っていただける方を一人でも多く作り出していく、それが結果的には京都に施策産業というものをもたらす、それが我々にとっての京都への貢献ということでございます。これが参加企業35社です。我々もこれから施策ということに対してますますいろんなサービスを増やしていきたいなというふうに思いますし、福岡の皆さんともいろいろと何か協業ができればなというふうに思っていますので、今後もどうかよろしくお願いいたします。私のお話は以上でございます。何か質疑応答ございましたらよろしくお願いいたします。はい、非常に興味深いご講演ありがとうございました。私、井田と申しますけれども、ちょっと佐々木さんの、ご講演の中で、施策は命をかけたチャレンジとなりまして、非常に感銘を受けましたけれども、今の開発もですね、ソフトウェアに限らず、ハードウェアに限らず、アジャイルな方向性ということで、施策の可能性というのは今後、ますます重要になってくるというふうに思うんですけれども、それを担っているのも、やはりエンジニアさんではないかということなんですけれども、でこの京都施策ネットさん の, 仕組みがですね、取り組みが、そのエンジニア、各会社様のエンジニアにとって、どういうスキルアップについてですとか、あとその、全人的な面も含めてその成長というのにどういうふうにつながっているかというのをですね、端的にお教え願えたらと思うんですけれども。はい、ちょっとね声が割れてるんであれなんですけど、いわゆるエンジニアとって京都施策ネットがどのような役に立っているのかという質問でよろしいでしょうか。はい、わ、はい、かりました。そうですね、やはりやはりどうしても金属加工屋ということに関してはですね、やはりお客様から言われた仕事を最優先にするみたいなところがやっぱりあるのが事実だと思います。ですけども、京都施策ネットということをやっていく中で、やっぱこの実験というものをやっぱり大事にしている中でですね、やはり今目の前で利益にならないようなことにもですね、トライアルをすると、要はその効率ではなくて、やはり効率が落ちたとしても何か効果を出せるようなことをやるということがやっぱりこの京都施策ネットの土壌にあるんですね。ですので、それがエンジニアさんにとってはですね、やっぱりやらねばならないことをやるということは当然だと思いますけども、なんかやりたいなって思うようなことにチャレンジできるっていうのを土壌がですね、やっぱり各社にできてくるのかなというふうに思います。でその遊び心であったりとか、何かちょっとチャレンジングなことをしてみるときに、それができる環境というのが各社にあってですね、でそれが結果的にはエンジニアさんの励みになったり、もしくは新たな発見をするような場合になったり、そういったところに京都施策ネットは貢献しているのではないかなというふうに思います。どうもありがとうございました。はい、では質問を締め切らせていただきます。佐々木様、ありがとうございました。ありがとうございました。